ベルトストーブ専門店渋川市ベルトマン群馬です。今日は私ども本社の、経済工場でですねペレットを製造している、その様子をお伝えしたいと思います。原料はですね本社で行っています木材加工、経済加工や、プレナー加工、またモルダー加工、そういったところから出る無国分散の部分、細かくなったものを原料としています。それらは数日前がゴミとなりますけれども、なぜかこのようにペレットストーブの燃料となるわけです。このように資源を生かすという観点から、また環境への負荷を考えながら、資源の有効活用ということで、エネルギーの地産地消を一応取り上げたということで、小さな取り組みではありますけれども、ペレットストーブの販売、そしてペレット燃料の消費をさせていただいています。ストーブの新種のこと、メンテナンスのこと、また群馬県で初めての電気を使わないペレットストーブのこと、何かございましたら、ゴルフ渋川店隣、ペレット群馬ショールームまでお問い合わせください。よろしくお願いいたします。